最終話、絆の力。野望の邪魔を、こうなったらやむを得ん。我は復讐者、この世を恨んで呪いながら死んだ先人たちの怨念だ。この身朽ち果てようと一族の野望を叶えてみせる。自ら三つ柱に取り込まれるとは。三つ頭の本当の姿。もうやめて父上、これ以上犠牲者を出さないで。父上、すまねえ。俺は今からあの化け物をぶっ倒す。そんでもってお前の親父も救ってみせる。信じていいのか。ああ頼む、ナルト。夢隠れのためにも父上を止めてくれ。ああ分かってる。木の葉と夢隠れは俺たちの絆で守ってみせるってばよ。
すれば攻撃できるってばよ。ルトン、やばい。やられるぞ。どうだ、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 どうだ。行くぞ。間合いを取った方が良さそうだ。わかったわ。どうだ。行くぞ。了解。わかったわ。どうだ。ダウンさせれば攻撃できるってばよ。どうだ、どうだ、どうだ。影分身の術。ナルト、いいぞ。三つ頭のチャクラは弱まりつつある。行くぞ。了解。私に任せて。さあ、反撃開始だ。はっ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 。こいつをダウンさせば攻撃できるってばよ。はっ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 。了解。待って。来い。
了解。どうだこいつも、ダウンさせれば攻撃できるだろ。どうだどうだ三つ頭の口に、強大な力が詰まってる。どうだどうだ私に任せて。どうだ助かる。どうだどうだわかったわ。どうだどうだどうだ三つ頭の口に強大なチャクラが集まってる。どうだ可愛い人が良さそうだ。了解。どうだどうだこいつもダウンさせれば攻撃できるってば。どうだそう、あと少しで一族の野望を実現できたというのに。天路に里を追われてから我ら一族が辿った道はまさに茨だった。土をはみ、泥水をすすり、天路に復讐することだけを目的に生きてきた。この気持ちが貴様にわかるか。天路にも同じ道を歩かせ、過去の非道を思い知らせてやるつもりだったのに。言いたいことはそれだけか。いつまでも因縁とかくだらねえこと言ってんな。くだらんだと？その通りだ。全ては天路と天霧の因縁が生んだ過ちなのに、天霧ばかりに辛い思いをさせてしまった。それを仲間としてお前の気持ちを汲んでやることができなかった。すまなかった。この通りだ。炎蔵。父さん。天路だか天霧だか知らねえけど、要は同じ里の仲間じゃねえかよ。そうだよ、あたいたちはみんな夢隠れの仲間だろ。そりゃたまには喧嘩もするけどさ。里を思う気持ちはみんな一緒だ。今すぐに過去を拭い去ることはできないかもしれない。でも時間をかけて分かり合っていけば必ず道は開ける。そうだろナルト。ああ。元帥よ、わしらの知らないうちに時代は流れているようだ。
これからの未来はきっと違ったものになる。なあ、笑わないで聞いてくれるか？あたいには夢があるんだ。夢隠れの名にふさわしい、とびっきりの夢がな。夢？ああ、因縁などに縛られることなく、みんなが笑顔でいられる里を築く、それがあたいの夢だ。そんなことができるのか？ああ、できるさ。絆があればな。絆？ナルト、お前に礼を言わなくっちゃならないな。え？お前のおかげで仲間を信じることを忘れずに済んだ。ありがとう。別に俺は木の葉の里を仲間を助けようとしただけだってばよ。夢隠れの件は失敗したようです。所詮辺境でくすぶっていた雑魚には荷が重かったようだな。まあいい、機会はまた訪れるだろう。わしが火影になる機会が必ずな。いい水の音だ。落ち着く。ちょっとタンマ、休憩しようよ。ね。またか！水月、お前何回休んでんだこら！先を急ぐぞ。イタチ、待っていろ。この葉にはいろいろ世話になってばかりだな。その上、木材まで提供してもらって、なんとお礼を言ってよいのやら。いえ、礼には及びませんよ。な、ヤマト。簡単に言ってくれますね。これ、めちゃめちゃ辛いんですけど。そう言うなって。ヤマト隊長、頼りにしてるぜ。そうそう、忍術が戦い以外に役に立つなんて、さすが。ヤマトは俺が唯一認めた優秀な後輩だからな。まあでも疲れたって言うんなら。木炭巨木中の術。おだて作戦大成功。単純だな。まったく、もっと上忍としての威厳を。エビス先生。ん？お色気の術、リュカバージョン。
恵比寿先生も単純だぞ。これどうだナルト兄ちゃん、俺の真術の威力は。そんな術では生ぬるいってばよ、このハマル。見よ、新開発した俺のスーパーエロ忍術。いくぞ、この葉の恥さらしが。まったく面白い奴らだね、お前らは。我らも負けられないな。ヨミト、もっと元気よく喋んなよ。俺は父上の犯した罪を償いながら生きていくよ。もう二度と間違った道を歩まぬようにな。大佐だけじゃない、あたいたちも一緒だ。そしてあたいたちの絆の力で夢隠れの里を守っていく。木の葉を守ったお前らのようにね。そして木の葉にも負けない素晴らしい里にしてみせるよ。俺たちも負けねえってばよ。